エアコン職人、赤空チャンネル。毎度、ご視聴ありがとうございます。赤空です。今回は、マンションのエアコン入れ替えの動画です。取り替え場所は、廊下側の部屋で、室外機は、廊下へ置かないように、リフォーム時に隠蔽配管で、内ベランダ側へ配管されています。機種は、既設がパナソニックで、新規が三菱の共にボトムクラスの入れ替えになります。まだ10年そこそこで使えますが、オーナーさんが入居者入れ替わりのタイミングでの交換依頼です。まだ動作するので、強制冷房でオイル戻りも含め、少し長めにポンプダウン運転をします。パナソニックは、室内機本体の応急ボタンを5秒長押しで、強制冷房運転を開始します。これで。
はすいませんわざわざ。